ペンキを塗り塗りした藤丸です。今日も仮想通貨ニュースと、ビットコインとアルトコインのチャート分析をしていきたいと思います。はい、じゃあ早速いきたいと思います。今日はですね、特に注目したのはイーサリアムが直近高値更新しましたね。1900ドル超えてきましたので、全体的にイーサリアムを中心にアルトコインにも少し資金が流れてきたのかなと思います。上海のアップグレードがあるので、12日頃ぐらいまでは、上げやすいと思いますが、上海のアップグレードあると、多少の売り圧が発生するので、12日まで上げ続けてストンと落ちるんじゃないかなと僕はね見ていますが、他のコインもいくつか強いものありますので、悪くないと思います。今から上がってきそうな相場になってるかなと思います。はい、今はね、ゴールドが引き続き買われていて、ゴールド関連の仮想通貨も買われてるんですね。パックスゴールドっていうね、ニューヨークでも認められている暗号資産、ゴールドに連動した暗号資産なんですけども、ニューヨーク州の金融当局の認可を取得してます。これ、パクソスっていう会社がやってるんですけど、これもゴールドに合わせて、どんどん高値更新してるような状態になっていますので、デジタルゴールドって言われる、ビットコインも、上げやすい状況なのかなと思います。あと、テザーゴールドっていうのもありまして、テザー社が作ってる、ゴールドに連動したコインとかもあります。はい。あとはね、ゴールド系で言うとね、日本にも実はあるんですよ。三井物産が作ってるのが、金に連動したジパングコインってのもあります。これ、どっかの取引所に確か上がってますね。ビットフライヤーか。ビットフライヤーで、関連企業を開発した独自ブロックチェーンのミヤビってのを使っております。はい。で、次のニュースは、次のニュースというか、指標ですね。指標が、明日からまたいろいろ出てきます。ADP 雇用統計とか、12日には CPI ですね。あと、13日に FOMC 議事要旨があって、14日に小売売上高で、14日にまたミシガン大学消費者対策指数ということになっておりますので、そんなに大きなものではありませんが、それぞれ多分株価とか仮想通貨に反応してくるような指標になるかなと思いますね。はい。で、次のニュースが、OpenSea ですね。NFT の大きな市場ですけども、そこがプロトレーダー向けに OpenSea Pro っていうのを公開してます。トレーダー向けといえば、ブラーっていうね、プロトレーダー向けの、マーケットプレイスができてますので、それに対応するべく、オープンシーでも、このプロっていうのをね、出したということです。で、最近ですね、NFT の出来高については、ブラーの方が、少し大きくなってるっていうのがあります。オープンシーの3倍ぐらいということになってるので、危機感を感じたオープンシーが、ブラーに対抗したっていうことになっちゃいます。そうやってね、ちょっと競争してくれてサービスが役立ってくれると、いいと思いますね。はい。あとは、ライトコインが、順調に上げてますよって記事がコインテレグラフの方にありました。直近の、11月1日からの、上昇率でいくと、ライトコインが、割といいですよと。50% 上げてます。で、次、ポリゴンですね。意外と 22%。その次にビットコインということになっております。ビットコインやっぱりさすがですね。で、こうやって見たらわかると思うんですけど、今割といい相場なのに、下の方にある、アルトコインとか結構マイナスなんですよね。マイナス 20%、30%。チリーズなんかマイナス 51% とかなってるので、やっぱりね、そのバブルじゃない時にアルトコイン買うって結構やっぱリスクなんですよね。だから、ビットコインを中心に、今年とかポートフォリオを組んだ方がいいと。で、バブルが本当に来たら、アルトコインとかに貼っていいと思うんですけど、それまではまだ1年ぐらいはあるのかなと思いますね。で、ライトコインは、半減期が近づいているので、それに合わせて上がってきてるんじゃないかなと思ってます。で、ついでに今日ちょっとそのままチャート分析しますが、今、拡張型のチャンネルみたいになってて、106ドルぐらいまで行った後に、ストーンと落ちて、70ドルぐらいまで落ちたんですね。65ドルか。だからここで半値近く落ちたんだけど、結構戻し強くて上がってきているって感じなんですけど、またね、100ドル以上のところを試してくるんじゃないかなと思います。で、拡張型のチャンネルに沿ったら、110ドル、120ドル付近ぐらいまでは、
上がってくる可能性あるので、まあ、半減期まで持っといて、で、半減期になったら売るとかっていうのもいいのかなと思ってます。で、なんで売るかっていうと、まあ、僕結構言ってるんですけど、まあ、ライトコインについては、2021年のバブルの時も、17年のバブルの高値超えられなかったですね。まあ、だからリップルと同じく、若干オバコンに向かってると思いますので、その半減期に合わせて、トレードして売るっていうのはいいと思うんですけど、まあ、ライトコインが、その、今から10倍、100倍とかなるまで持ち続けるとかっていう戦略は、多分なかなか実現しないと思いますので、まあ、あくまで、まあ、半減期というイベントに合わせて短期的に買っていって売った方がいいんじゃないかなと思ってます。はい。で、次が、仮想通貨による送金が、アメリカの国際送金と比べて、96.7% 安いというね、結果が出ております。コインベースのブログによるということです。アメリカの、国際送金の平均手数料率は 6.18% ということになっております。アメリカ人の年間平均支出が送金手数料に120億ドルかかっていることを意味しておりますと。で、そのような送金の平均取引時間が1日から10日であるのに対して、コインベースでの送金は10分程度で済むということを述べております。だからまあ、その国際送金にとって代わって仮想通貨ってやっぱり便利だよねっていうことがまあ現れているということですね。はい。まあこういう新しい技術に関する、情報っていうのはアメリカは結構敏感なので、そしたらやっぱりね、銀行によるスイフトの国際送金やめて仮想通貨で送ろうかみたいなね、まあそういう企業が増えてきて、より仮想通貨のお金が流れてくるといいなと思いますね。はい。で、次、またユニークな話なんですけど、ラルフ・ローレンのマイアミの新しい店舗で、暗号資産決済に対応することを発表しました。あとね、NFT を活用したアクティベーション体験も実装するそうです。使えるコインはビットコイン、イーサリアム、ポリゴン、ドージコイン、USDC など14種類の仮想通貨ということですね。アメリカほんと進んでますね。まあ、日本のね、多くの、アパレルブランドでも、なんか仮想通貨決済とかできるようになったら、まあ、若者とかがね、結構仮想通貨持つようになるのでいいと思うんですけど、なかなかね、日本だと対応してないですよね。ビッグカメラとかぐらいで大手だとね。もうちょっとやってほしいなと思います。はい。じゃあ、今日はですね、まず、イーサリアムやってビットコイン、リップルという順番でやりましょうかね。じゃあ、後続きね。イーサリアムさっき言った通り高値更新しました。で、上海のアップグレードまで残り7日ということになりましたので、まあ最後の爆上げなのかなという感じがします。で、1910ドルなんですけど、2000ドルのレジスタンスまでも100ドルぐらいしかありませんので、まあ調子良ければ、そこもぶち抜きてくるかもしれませんが、意外とね、出来高がそんなに入ってないので、もしかしたら2000ドル付近とかでもじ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 して、上海のアップグレード終わって、ストンと落ちるかもしれないですね、一回ね。まあだから、イーサリアム短期で持ってる人は、まあとりあえず買い、ロングで、12日になる直前ぐらいまで、持って、で、そこで利益確定したら、まあ結構利益出せるんじゃないかなとは思ってます。まあ、とりあえず直近のこの1850ドルっていうレジスタンスをしっかり超えてきたので、2000ドルまでは多分到達すると思ってます。はい。で、イーサリアムが今、ビットコイン建てで、イーサリアムの方がパフォーマンスがいいんですね。だからまあ、イーサリアム中心に、まあ、上昇トレンドになっているって感じはしていますので、まあ、他のコインについても、直近高値を超えてくる可能性高いかなと思います。あくまでその有力なコインはね、はい。レイヤー1とか、レイヤー1も微妙かな。ビットコインとか、まあビットコインあたりかなと。バイナンスコインとかね。はい。で、ビットコインについては、28,500 ドルぐらいなんですけど、こっちも直近高値に向かいそうですね。直近高値が29,200ドルぐらいなんですけど、まあ、そこにチャレンジして、まあ、超えてきたらいよいよ3万ドルってとこ見えてきます。で、多分その直近高値のレジスタンス超えてきたら、まあ、多分3万2000ドルっていうところのね、
去年の5月ぐらいのレジスタンスラインまでは到達するんじゃないかなと思いますので、まあ、イーサリアムに引っ張られる形でビットコインも直近高値、更新に向かいやすいかなと思います。はい。で、最後に XRP ですけども、XRP 今ね、0.518 ドルなんですけど、やっぱりこのウェッジみたいなのが効いていて、まあ、真ん中の線あたりで、サポートされましたね。で、一応反発してるんですけど、他のコインに比べるとやっぱり弱いので、まあ、もう一回直近高値をトライするけど超えないみたいな形になってからダラダラ下がるみたいなね、そんな風になりやすいかなと、思っておりますので、まあリップルは基本、まあ僕はあの売り推奨です。リップル買うぐらいだったらビットコインをたくさん集めた方がいいかなと思ってます。はい。裁判がどうのこうのに関わらずですね、はい。まあ、それはもうあの他の動画でいっぱい言ってますので分かると思いますが、まあぼちぼちこういうね反発したところで、一旦売っとくのがいいかなと思います。レバレッジ取引についても、イーサリアムの方が、トレードしやすいと思いますので、わざわざリップルをロングしたりショートしたりする必要はないかなという感じで思っております。はい。そんな感じで、仮想通貨ニュースとチャート分析を開始してきました。メンバーの皆さんに向けて質疑応答の質問を募集してます。昨日から、コミュニティのタブのところに文章で投稿してますので、そこに、質問ある方は入れてみてください。あとメンバーじゃない方、月990円で僕に質問して回答もらえるっていうのもあるし、あとメンバー動画が、基本週1でやってますので、ぜひこの機会に入ってみてください。そしてキャンペーンについてはバイビットが引き続き、初回登録と取引で、最大3万ドル、400万円分ぐらいの US ロテザーをもらえるキャンペーンやってるみたいなんで、バイビットの口座持ってないっていう人はコメント欄の一番上から登録してみてください。金融庁にね、警告されたっていうのはあります。他の取引所と一緒にね。ただ、まあ、バイナンスとかもそうでしたけど、普通に使えますので、別に、使うのをやめる必要はないんじゃないかなと僕は思ってます。はい。はい、そんな感じですね。チャンネル登録と動画のグッドボタンよろしくお願いします。最後のご視聴ありがとうございました。藤村でした。仮想通貨投資なら大人気の取引所バイビットがおすすめ。200種類以上のゲームズ取引とレバレッジ取引が可能で、期間限定で仮想通貨がもらえる入金キャンペーンもやってるよ。手数料が安くなる招待コードがついたリンクはコメント欄の一番上と動画の説明欄にあるよ。また藤原の YouTube メンバーシップなら毎週限定のコラムや動画が見れたり、毎月質問に必ず答える質疑応答動画が見れるよ。メンバーぜひ入ってみてね。